今日はスタジオの楽器指定生成、ベース生成の性能を調べていくよ。その前にスタジオでもコンテキストの設定ができるようになったから簡単に解説するね。画面上部の白いバーを左右に動かすことで横のコンテキスト範囲を動かすことができるよ。前後で長さを変えることもできる。その点はエディターよりも高機能だね。でも残念なことに縦の範囲は操作できない。スタジオでは縦のコンテキストの方が重要なのに、当然だけど前後にどんな音が鳴るかより同時にどんな音が鳴るかの方が重要なので、前後のコンテキストウィンドウの設定はスタジオの生成にはあまり影響を与えないよ。だから現状ではコンテキストウィンドウの設定にあまりこだわる必要はないと思う。それよりも前回の動画でやったような縦のコンテキスト設定の方が明確に重要だね。私は今のところ縦のコンテキスト設定はミュートでやることを推奨してるけど、ミュートは完全に参照対象外にはならずわずかに影響を与えるっぽいんだよね。だから縦のコンテキスト範囲を設定できる正式な機能ができてほしいと思ってるよ。それじゃ今日の本題のベース生成の話。ベース生成もコンテキスト設定が大切になるよ。ベースは音楽の土台を支えるドラムと似た役割の楽器だけど、ベースとドラムには大きな差があるよ。ベースは音程があってメロディーを奏でられる。このベースの性質はスタジオと相性が悪い。試しに普通にベース生成をしてみようか。スタジオ音で描く自由、音符が希望に変わる。スタジオランド。スタジオ音で描く自由、音符が希望に変わる。スタジオランド。スタジオ音で描く自由、音符が希望に変わる。スタジオランド。スタジオの生成はコンテキスト範囲の曲を真似る。前回の動画でそう解説したけど、この仕様とベースは非常に相性が悪い。ベースが他の楽器を真似てしまうんだ。ベースがメロディアスになったり派手になるのはダメとは言わないけど、ベースの本来の役割とは違った音になる。だから変な曲になってしまいやすいね。ではベースらしい低音でシンプルな展開、これを生成するにはどうすればいいか。これはコンテキストを調整するしかない。コンテキストベースが一番無難な音になるかな。ベーストラック以外の全トラックをミュート、ついでにベースのボリュームを上げる。こう設定してベース生成をすると既存のベースを強く真似た展開になるよ。具体的にどんな音が生成できるか、いろいろなスタイルで試してみようか。スタジオ音で描く自由、音符が希望に変わる。スタジオランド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 。コンテキスト範囲をベーストラックに絞ることでベースらしいシンプルな展開が生成できるよ。
この方法の問題点は言うまでもなく、元のベースと似た展開しか作れないこと。でも私はそれでいいと思うな。ベースは軽い変更にとどめた方がいいと思う。ベースは音楽の理論的に重要な役割なので、大きな変更をするのはあまりおすすめしないよ。特に今回のようにサビでやると主役のボーカルを邪魔しちゃうから。ベースで面白い展開をやりたいなら間奏とかでやった方が無難になるかな。時間が余ったから別の話をしようか。次はギター生成について解説するね。ギター生成はあまり解説することがない。設定を変えてもあまり音が変化しないんだ。まずコンテキストの影響があまり強くない。他の楽器を真似た展開は生成されにくく、コードをかき鳴らすギター特有の伴奏、大抵はそんな音が生成されるよ。そして効果のあるスタイルも少ない。音色を変えられるスタイルはあまりないよ。アコースティックギターとエレキギターを切り替えるくらいのことしかできないね。シタールとかバンジョーとか三味線とかギター系の楽器スタイルはいろいろとあるけど、ギター系の楽器スタイルを入れてもギターの音と差し替わってはくれないよ。具体的にどんな音が生成できるか実例を聞いて確かめてみようか。スタジオ音で描く自由、音符が希望に変わる。スタジオ何度も繰り返すリズム。スタジオ音で描く自由、音符が希望に変わる。スタジオ何度も繰り返すリズム。スタジオで夢を見る、音の波に溺れてく。ここでスタジオで夢を見る、音の波に溺れてく。ここでギター生成はコンテキストやスタイルの設定でいろいろな音を作ることはできないけど、普通のギターの伴奏を作るだけなら問題なく使える生成だと思うよ。どんな条件下でも似たような伴奏になるから、想定通りの生成ができてむしろ使いやすい。長々と解説してきたスタジオの楽器指定生成も残りはあと4つ。残りはギター生成と同じ単純な構造だから、次の動画で全部解説できると思う。多分。それじゃまたね。